高円宮家の三女絢子様と守谷慶さんの結婚式が明治神宮で行われています。絢子様が到着された際、守谷さんが笑顔で出迎えました。結婚式に先立ち、午前9時半には守谷家の使者が高円宮邸を訪れ、絢子様を迎える受胎の儀が行われた後、絢子様は装束を着て明治神宮に向かわれました。到着の際は友人らと守谷さんが出迎え、目を合わせて微笑まれる場面もありました。嬉しいです、はい、少しお嫁に行ってしまうのは寂しいかなという気持ちもあるんですけども、装束がすごくお似合いで、お人形のようで可愛らしいなというふうに思いました。結婚式は午前11時半ごろから行われ、両家の家族や親族およそ30人が参列しました。結婚指輪の交換や守谷さん、絢子様による誓いの言葉の読み上げなどが行われています。この後はお二人で明治神宮を参拝されるほか、午後には宮内庁の職員が区役所に婚姻届を提出するということです。